はい、みなさんこんにちは、みなです、たかです、エンティブログです。今日のトピックはドイツと日本の大きな違い、まあ、小さい違いでもいいかもしれないね5つのトピックをピックアップして、あ、それ以外もめちゃめちゃあると思うけど、あの5つね。まずは5つ、まずはとりあえずは5つ。シャワー、トイレ、お店のこと、食べ物のことと、学校のこと、5つ。ドイツと日本の大きな違い、話していきます。ちなみにドイツの家は知りたければ、ドイツでビデオを撮りましたの、あの下の概要欄に貼っておくので、ドイツの朝ごはん、私たちは説明するんじゃなくて実際に見れるから、それも貼っておきます。スタートしますか、いきましょう。はい、背中かかる映したじゃあ1個目、あのタカと付き合い始めてからタカシャワー浴びるのが多くない？まあ日本人はみんなタカと同じかもしれないけど、1日に2日シャワー浴びる必要あるの？1日に2回ね1日に2日はちょっとなんかバランスおかしくなってる。ドイツはそれと違って毎日シャワーは浴びないし、髪の毛もあの毎日シャンプーするわけでもない。特に女性は毎日シャンプーすると髪の毛が悪くなるということを思ってるから、こう2日に1回とか3日に1回しか髪の毛を洗わない。だから外国人も臭いんじゃない？臭いの？まあそうだね、だそこ大きな違いだね。シャワーを2日に1回しか、だから付き合い始めとかなんで洗わないのって思ったので、今はさ、ちゃんとこう毎日シャワーを浴びるようになってるじゃん。髪が臭いからでもレナの場合は毎日シャワーを浴びてお湯でこう流すけど、髪の毛を洗うのは2日に1回になったり、特に冬とかはそうだよね、2日に1回で、夏とかこう汗をかくときはちょっと毎日洗ってるけど、そう、あとなんかあれもなんか今言ったらお風呂、うん、あの私の家は普通にあの湯船があるけど全く使わない、うん、湯船にお湯があるってことですね。年に1回2回ぐらいのペース。なんでなんだろうね、なんでさお湯を張らないんだろうね。お水の無駄、1回入れたら1人しか入らないから、だからお湯の無駄なんじゃん。家は外国人はよく言うけど、うん、日本人に来たらトイレがすごっ。それはそうだね。なんでそんなにボタンいるの？私はそこのボタン使ったことない。音を流れるとか、お尻洗おう、ドライヤー、その強さを変えるで、なんかあれのあのね、座るところがあったかいのが、あ、でもなんか2つの意見がある。それについてちょっと説明します。私の意見はめっちゃいい、座ったら冬にお尻が冷たくないのは幸せだよ、本当に。そうだよね。あー、でももう一個の意見があって、ヨーロッパに暖かいトイレがないじゃない、だから暖かいトイレに座ったらその前に人が長く座った感じをする。なるほど、ちょっと気持ち悪い、なんか人間の生ぬるさが残ってたそれはそう。だから初めて多分日本で暖かいトイレに座ったらそれがなんかこう思いついて、うーみたいなことになっちゃう。だ、日本のトイレはナンバーワンね、世界ナンバーワン。日本のトイレは世界ナンバーワン。街にあるトイレは大体汚い、お金がかかる、そもそもない、そもそもその3つしかないだから基本的に街中でトイレ行きたいってなったら一番いいのはあのスタバに行くとかマックに行く。そうだから海外に旅行行く人とかいたらちゃんとホテルを出る前に一旦ねトイレをしといた方がいいです。街中に全然なかったりするんで、なんか見つけてもめっちゃ汚いから、そう、特に女性は汚いよね。だから一番おすすめはやっぱスタバかな。スタバは綺麗なんか今スタバとかの話したんだけど、うん、ちょっとお店もなんか違うところがいっぱい。例えば、まあ、そもそもコンビニエンスストアがない、ドイツに24時間にやってるお店がほとんどありません。日曜日にやってるスーパーとかもうほとんどありません。平日の朝8時から夜8時とか9時とか遅くても10時に買い物をしないと日曜日は外食をするしかない。まあ、特になんかコンビニになれたらね。そう、日本のコンビニになれちゃうと便利すぎて世界どこ行っても不便だよね。日本何でも買えるし、おにぎりめちゃくちゃうまいじゃん。海外出てくる料理よりもおにぎりうまいからね、コンビニは安くて。おにぎりの美味しさについて話すとちょっと食文化、まあ、朝ごはんはちょっと
さっきに話してた朝、うん、ドイツの朝ごはんが知りたいならあのビデオ見てください。私は子供の時にお母さんがお昼に料理してお昼は家族で一緒に食べた。で夜はあの特に何も作らなくてこう軽く食べる。朝はいっぱい、お昼はあの温かい料理したものと、うん、夜はパンって感じ。だからそこは全然違うよね。私はあのチーズが大好きすぎて、ドイツのスーパー行った時、なんていうの、この本当にもうさ作ったそうチーズ、あの漫画とかで出てくるさネズミがこうかじんでくるようなちゃんとしたチーズっていうか穴が開いたり、そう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 、もう工場から直で持ってきましたみたいなチーズがめちゃめちゃ種類が多く売ってるし、ハムとかもそうだよね。本格的なハムがすごい種類売ってたりするけど、日本ってやっぱ売ってないじゃん。今めちゃ文句言ったけど、最近なんか私たちのスーパーでもなんか、うん、海外から来てるチーズの種類も増えたりするけど、めちゃくちゃ高い。めっちゃ高いけど、本当にちょっとだけあの一回お金を使ってもらっていろいろ買ってみてください。何につけるチーズ？逆に教えてあげてもいいね。チーズにパン、それかチーズにチーズとブドウ、ワイン。日本とドイツの学校について考え始めて、なんか全然違うなと思った。例えばあのドイツに部活がなくて、であれもない、塾。まあ日本だけかもよ。日本と韓国とかかもよ。学校終わった後に塾に缶詰にされてすごい勉強するっていう塾みたいなのは一応はあるけど、確かにそこの塾の文化とかって全然違うね。基本的に学校は長くない？日本は長い。え、逆にじゃあドイツは何時から終わる学校？お昼前に大体終わる。あ、じゃあ午前中しか勉強しないってこと？うん。逆にそれ短くない？8時に行って11時とか12時に終わる。もう3時間しか勉強しない。その他ドイツにとってすごい効率いいんだろう。だって朝のさ 2,3 時間とかでギュッて勉強してあれだけのパフォーマンス出るんでしょ。まあ私たち大学でちゃんと勉強してるからね、日本と違ってそうだねみんな遊んでたよね。日本は小中高ですごい缶詰で勉強して、いい大学行く子は特にで塾も行って勉強しておっしゃって有名大学入った瞬間にわーなんかねおしましょうって全く勉強しない4年間が、それは違う。でも逆にドイツは大学に入ったら大学ですごい自分の専門とすることを勉強する、ね、そう、なんかみんなちゃんと何をやりたいかを大学に入った時に考えて、それをなんかキャリアにつながる、うん、なんかそれってさ日本なんか就職の違いにもつながってそうだよ。日本ってさ大学入って就職して大量に一括採用でポンって入るじゃん、 新卒が。あで就職した会社で最初の3ヶ月とか半年とか研修してくれて、でそれで社会人としてのなんかマナーとか基礎スキルみたいなのつけてデビューしていくね。でもドイツとかって大学出て働き始める瞬間からもうプロフェッショナルとして求められるじゃん。そう、会社から研修してもらうとか育ててもらうっていう概念があんまないじゃん。1対1の育て方だね、うん、あはいはいはい、なんかオンザジョブトレーニングで、そうオンザジョブ、あの本当に会社に入ってそこでなんか上司がいて、あの他の同僚がいて、その人たちからなんかそれぞれのタスクを学ぶみたいな あの感じで、会社の文化のやり方とか全部学ぶ。あの多分まだいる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 、多分考え出すとすごいいっぱいあるぐらいの違いがあると思うので、こうなんかこれはどうとか、そうだね、なんか気になることがあるよね。ちょっと聞いて、あ、誰かが聞いてたけど、あのドイツの水道水は飲めますあ、日本の水道水よりうまいよね、全然うまい。それ以外なんかそういう質問、別に細かいことでもいいけど、あの、うん、あればちょっと聞いて。で、今までこのチャンネルに LD ブログに登録してない人は今すぐにサブスクライブのボタンで、ちなみに私たちは3日に1回夜の6時にアップする。私たちは本当に全部のコメントを読むけど、そう全部読んでる、読むけど、あの質問が入ってなければいいねボタン、なんかたまになんか答えづらい質問とかあるじゃん、ああそういう時だとなんかうーんって考えてよしやめとこうってなってるからでも基本的に全部見てます。全部コメントは見て、2人ともすごいコメント読むのが楽しいので、はい、次の動画でまた会いましょう。バイバーイ。
お腹すごいなってる。